すべての存在は滅びるようにデザインされている。生と死を繰り返す螺旋に私たちは囚われ続けている。これは呪いか、それとも罰か。不可解なパズルを渡した神にいつか私たちは弓を引くのだろうか。こちら司令部、夜派部隊応答してください。こちら 2B、 前期無事に成層圏を突破。自動航行システムに問題なし。こちらオペレーター 6O、 前期反応確認しました。現在対目標50キロ地点を通過。敵防空圏内に突入後、マニュアル攻撃形態に移行し、目標の大型兵器の破壊と情報の収集に当たってください。了解。 12H ロスト、前期マニュアルモード起動。目視で回避。すでに起動。移動操作可能。長距離レーザー発射点を確認。11B ロスト、装備 HO229 のキャンセラー効果なし。前方に敵機確認。火器使用申請。火器使用の許可をします。セブンロスト。1D ロスト。規定により冬季 2B が隊長任務を継承。周囲に敵機多数確認。機動形態への許可を申請。機動形態への移行を許可します。私 4B ロスト。2B よりオペレーター 6O、 冬季以外の機体は全てロストした。作戦の遂行に支障が予想される。指示をオペレーターより 2B、 現地担当の 9S と合流し、地形情報を入手してください。了解。
FSCU が軍距離で前へハイテクシーケンス開始。近距離攻撃装備起動。敵反応多数確認。見ればわかるよ。敵の破壊を確認。いや、これが目標大型兵器。否定。当該敵は目標ではない。速やかな排除を推進。簡単に言う。レーザー通信回復。ポッドプログラムのダウンロード終了。ちゃんと死んだのを確認しないと危ないですよ。2B さんですね。僕は 9S です。あなたのサポートをするように指令を受けています。了解。この大きなノコギリが目標の超大型兵器ですか？違う、単なる防衛装置みたい。じゃあ目標を探す必要がありますね。僕は飛行ユニットがありますから外から見て回ります。分かった。私は内部を中心に調べてみる。
2B さん、何？事前に調査しておいたマップデータを転送しておきますね。了解。扉の解除。不可能。本エリアの敵が妨害電波を出している。めんどくさい。嬉しいです。何が？僕たちスキャナータイプは単独での現地の事前調査が主です。だから誰かと一緒に行動できるって楽しいんです。感情を持つことは禁止されている。すみません。それと3はつけなくていい。え？私の名前に継承は必要ない。わかりました。
2B。解析。このエレベーターはプロテクトされているため使用不可能。広いな、この廃墟。ここは昔人類の兵器工場だったらしいですよ。今ではすっかり機械生命体だらけですが、敵はこの工場を再利用して機械生命体を増産しているようです。全滅させないと無限に湧いてくるってことか。旧世界のデータを使って適当なことを喋ってるんです。機械生命体のやることに意味なんかないですよ。
分かってる。一通り工場を探索したけど目標らしき兵器は発見できず。もしかしたら別の場所に移動しちゃったかもしれませんね。あれは。ああ、鳥ですか。環境の変化があったのか、動物や植物は旧世界の時よりも増えているみたいですね。
その橋の先に別の施設があるはずです。ちょっと遠いですが移動してみましょうか。しかし司令部が敵兵器の予測位置を間違えるなんて珍しいですね。いや、どうかな。強力なジャミングを探知。遠距離通信応答なし。倒せばいい。あれは目標超大型兵器発見。これが目標の超大型兵器。破壊する。援護します。
敵兵器による下方向からの攻撃推奨退避。ハッキング開始します。ブースト9S。9S のブラックボックス反応検知通信応答なし。救助する。司令部への応援要請。妨害電波によって通信は不可能。NS を助けないと。今から修復する。ポット、止血シェルと論理ウイルスワクチン、それと非推奨当該 9S のバイタル低下はこの場での応急うるさい。止めることいいから出して。トゥービー言って黙って。僕たちは兵士です。その戦いに誇りを。装備 HO229 コマンド677受諾使用者を 9S から 2B に権限移譲 2B の承認を求む。お願い。分かった。
敵機体の脆弱性を発見しました。今から援護のためにハッキングします。2B、 敵機体の上腕部のコントロールのポットを使って制御を取れるはず。いいから黙って。敵機体の上腕部のコントロール奪取完了。弱点部分をマークしました。了解。制御システムを奪う。了解。敵サブユニット侵入。挙動テーブル変更終了。自制制御バーニアコントロール。敵兵器の従属化を完了。すごく強引な戦い方ですね。 2B は本部に救援要請を。いや、その必要はないみたいです。そんな。なかなかうまくはいかないみたいですね。準備はできました。ブラックボックスを。分かった。申請。ブラックボックス反応による敵大型兵器の殲滅。先制を許可します。 2B、 あなたと共に戦えて光栄でした。私もだ。